した通り、この4曲、3曲ですね、新しい曲をこのステージのために用意させてもらいました。実はですね、このステージを開催すると決まってからここまで本当に時間がなかったんですよね。安全策を取るとすれば、みんながもうすでに分かってる曲をやるっていう手もあったかなと思うんですけれども、私がどうしても5人でやる最初の最後、最初で最後のステージは思いっきり自分たちらしく終わりたいなというふうに思って、みんなに提案させてもらいました。ありがとうございます。もうでも本当にね、時間がなくてギリギリの中だったんですけども、この4人はですね、いつもポジティブで、いやできるできる任せて、もう絶対大丈夫だからいいじゃんいいじゃんって、こういつもポジティブな言葉をかけてくれるんですよね。そのおかげでこのステージを迎えられることができたかなというふうに思います。そしてここまで5シーズン一緒にやってこれたのは、本当にこの4人がポジティブで明るくて、本当に人の心を分かってくれる素敵な4人だったから、私はここまで5シーズン一緒にやってこれたのかなというふうに思っております。こんな温かいメンバーがたくさんいるファイターズガールのことを、これからもどうぞ応援していただければなというふうに思っております。よろしくお願いいたします。さあ、本日この FNS をもちまして、この2023年シーズンを大きな締めくくりという形になるかなというふうに思います。皆様、今シーズンもファイターズへの温かいご声援、本当にありがとうございました。ありがとう。再来シーズンからはファイターズリーグ優勝、そして日本一を目指していくチームになりますので、これからも変わらずファイターズのことを応援していただければなというふうに思っております。私たちチアリーダーはそれを望んでおりますので、ぜひ皆さん温かいご声援をよろしくお願いいたします。さあ、それでは次の曲が5人で踊る最後の曲となります。ファンの皆様と共に、ありがとうございます。ファンの皆様と共にこれからもファイターズ応援してまいります。最後まで楽しんでいてください。